はーい、どうも、豊川のお膝に強いさつきバランス整骨院でございます。はい。明日ですね、8月26日、コンプレフロスの勉強会があります。今回もね、参加者さんが何人来たかな、お申し込みがありまして、まあ、気になる方がいらっしゃるんだなと。はい。楽しいですね。まあまあちょっと余談の VTR だと思ってください。はい。まあでも実際こういうツールっていうのがやっぱり世の中に溢れてはいるんですけど、だんだんこう淘汰されてきているというか、いいものはいい、使えるものは使える。でもやっぱり一番思うのはこう何か仕掛けがあって、こうとかポールであったりとかとかボールであったりとか、とかローラーであったりとかまあいろいろねリリースのツールは出てるんですけど、やっぱり使い方ですよね。使い方がシンプルなもので覚えやすいものがいいで、なおかつまあいろんな汎用性があるものはいいんですけど、汎用性がありすぎると何に使っていいかわからない、とにかく買ってみたけどどう使っていいかわからないっていうのが怖いので、やっぱりちゃんとね協会として立ち上げて、それをね教育する場所っていうのが必ず必要になってくるので、そうですね、こういうものに対してもやっぱり必要なのかなと思いますし、やっぱりそれぞれ禁忌っていうのあるんでね、ちゃんと守って使っていただけるといいかなと思うんですけど、せっかくね買ったのに宝の持ち腐れしてるのが一番悲しいので、その使ってはいけない場合とすごく使える場合ですよね。これをまず勉強していただけるといいかなと思います。まあ、それが後々のねこうフィットネス文化というか、健康な的な生活を送る上でも、勉強になると思いますので、はい。まあ、いろんなところに出ていろんなものを勉強していただけるといいかなとは思います。無駄ではないと思います。はい。ぜひぜひ9月22日土曜日お待ちしております。それかよって宣伝かよっていう話ですけどね。はい。でもまあそうですね、僕もいろんなセミナーとか出させてもらいましたけど、参加させてもらったりね、出たりもしましたけど、やっぱりこう根本は一緒なんですよね。根本は一緒なんだけど、それを自分がどう解釈してどう生かしていくか、ただ出てよかったねっていうんで終わるのでもいいとは思うんですよ。確かにそれでもまあ自己啓発という意味ではいいとは思うんですけど、せっかく出たものでその真髄をちゃんとね感じ取って生かしていけたらいいかなとは僕は思います。はい。なんか深い話でした以上でございます。お役立ち情報を毎日更新、チャンネル登録お願いします。その他、体のお悩み、交通事故など、さつきバランスで検索。